俺は知らぬ井を救いたい龍です。さあ本日なんですが、皆さんあの新リミットはご存知でしょうか。知らぬ井の刑というのがね、あの実装になりましてね、あの実刑者たちがね、あのだいぶ名を連ねているんですよ。まず名を連ねているモンスター、影物さん、懲役まあ5年ぐらいかな、3年から5年で、ホムラガミ知らぬ井さん懲役まあそうですね、まあ、5年から7年で、宮塚さんも、まあ、懲役3年から5年といったところでしょうか。こいつらが全部リミット2に指定されまして、モノノベガもそもそもリミット2で、で、妖刀がリミット3なんで、まあ、めちゃくちゃ辛いと。もういよいよね、この人たちだいぶもうきつくなりましたんで、知らぬ井の純正はほぼ組めないと言っても過言じゃないと思うんですよね俺。まあ、一応語りとかがあるんで、あとモノノフとかねがあるんで、まあ、まだなんとかならなくもないかもしれないんですけども、結構ま辛いは辛いと思います。はい、でじゃあどうするかということなんですが、このデッキね、実はね、ヒキャイさんっていうディスコードでデッキを貼ってくれた方がいらっしゃいましてですね、これね、KC セカンド、この間の KC カップ、11月の KC カップで、なんかね、ポイント5万点くらいまで持ったらしいんですよ。まやかしすごい好きで回してる方なんですけども、まやかしのプロなんですけれども、まやかしと知らぬ井って相性が良くて、結構ね、この影物が相性がいいので、なので、これね、知らぬ井を救う道は唯一、俺、まやかしになると思ってるんですよ。で、まやかし知らぬ井が、結構ね、その要は知らぬ井とかが弱くなるし、クリストンとかも弱くなるんで、あと呼吸動作がなくなってホムラガミもいなくなるっていうことで、結構ねいけると思うんだよね。まやかしって破壊ギミックしかないんで、そういう破壊耐性があるモンスターにはちょっと弱かったんですけども、いけると思う、強いと思う。なんか環境候補あるんじゃないかな、まやかしと思ってまして、デッキのギミックはこちら。まやかしのね、ギミック自体は、回し方自体は、前回の動画、まやかしデッキの動画を見ていただきたいなと思うんですが、マトローシカみたいな感じでシンクロしていくっていうデッキですね。3シンクロして、次ダッキ出てくるから、墓地から蘇生して、3、5、7、9。で、まあ、本当は12、11まであるんですけども、まあ、11のシンクロモンスターが、諸事情によりね、悲しみを背負っている諸事情によりリンクスにはないんですけども、3、5、7、9ってシンクロしていけるモンスターになってまして、で、知らぬ井とも相性が良くて、墓地から、妖刀を除外してるともちろんあやかし神とか出せるんですけども、そもそも影物がリリースすると、守備力0のアンデッド族チューナー出せるんで、これダッキがね、あやかしまやかしダッキがこいつが、まあ、ほとんど、なんだろうな、シナジーモンスターみたいな感じなんですよ。ここから出せるから。だから、ここで、シナジーかませて、で、こことも品字かませて、この辺出していくみたいな感じですね。はい。で、環境の、大半、結構やっぱ除外ギミックがやっぱり結構多いじゃないですか。まあ、知らぬ井が多かったんで、多分、環境的には。カオスハンターが入ってると思うんですけども、まあこれ、未だにオーバーフローとか、サイバー流のオーバーフローとかも止めれるし、あと、ブラックマジシャンもまだ死なないと思うんですけど、ブラックマジシャンのジンとか止めれるし、あとコズミックサイクル打てないとかもあるんで、あとエヴァリーが蘇生しないとかあるんで、結構強いんですよね。環境的にもね。なんで、カオスハンターを、まあこれ、環境によるんだけれども、カオスハンター3積みして相手の除外ギミックを潰していく。クリストロンとかね、知らぬ井とか流行ってたんでカオスハンター入れてると思うんですけども、まあね、ここは環境によって変えられる札だと思うんで、いいと思います。ここは、まあ、とりあえず入れてますけど私は。はい、未だに強かったっすわ。脱法って言っちゃいけないんですよね確か。なんか追悼デッキですね。今制限がまだ来てないんで、制限前になんかその追悼しようみたいな、その要はフルパワー知らぬ井みたいなのがめっちゃいるんで、まだ全然強いんですけども、まあこれ環境によって変える札で、ネクロバレーが辛いんだよな、このデッキ。だから、まあ、コズミックサイクロンなんか増やしたりとか、まあ、ネクロバレーが増えてくれば、そういう、まあ、形で、まあ、手を変え、品を変え、やっていければいいかなと思ってます。回し方は結構ちょっと難しいんで、慣れが必要だと思うんですけども、まあ、俺も慣れてないから、ちょっと一緒に慣れていこう。はい。楽しいですよ。非常に楽しい。で、ディスティニードローでエネコン引いてくるのがマジで強い。以上、早速、知らぬ井、すぐっていきましょう。知らぬ井要素がね、2% くらいしかないけど、デュエル、スタンバイ。さあお相手の方、イザヨヤキ選手よろしくお願いします。デュエル3倍。さあ知らぬ井を救っていきましょうか。知らぬ井を救っていきましょう、まあ、知らぬ井要素 2% くらいしかないけど、知らぬ井要素 2% しかない知らぬ井デッキをね、今から救っていきたいと思います。妖刀を墓地を送りたいんで、こうしましょう。ちょっと手札全部使っちゃいますけど、すいません。まあ次のターンの墓地シンクロギミックをしっかりと助けて落として、
で防御力上げといて、妖刀知らないから、シンクロすることによって妖刀知らないを墓地に送るということができる。さあこれでペッてやってマトロシカ、マトロシカ返します。マトロシカシンクロ、これね OCG だと正直妨害ないんで9までどうぞっていうことができるんですよ。11か11まで勝手にどうぞ、あと全部送っていいですよっていうことができるんですけども、リンクス全部やんないといけないんでめっちゃめんどくさいです。これ OCG だったらなんかなんだろう、3出して、ダッキ出してなんかありますかって言って相手がどうぞ大丈夫です、全部11までどうぞっていうことができるんですよ。できるんですけどこれねできないんですよ。リンクスって全部ここまでやんないといけないんでめっちゃめんどくさい、めちゃくちゃめんどくさい。でこうしてでワンドローも入れておきましょう。カオさんだ、いやーテザーコスト使いすぎたかな。カオハンデッキトップあるんだったら別に妖刀がねいなくてもいいんですけど、はい、墓地にだから手札に握っといて妖刀捨てながらカオさんと出すっていうねことをすればいいんだけど、ちょっとでも微妙かな。今のは妖刀、確定しないしね、デッキトップね。今のはこれでいいと思う。さあディフェンダー、はいディフェンダー OK です。因果切断がまあ辛いんですよね。因果切断がめっちゃ辛いんで、だから因果切断を打たせないようなプレイングというか、構築というかになってると思うんで、だからカオスサンダーっていうね、陣ナビとかもできないし、コズミックも打てないし、コズミックあんまり効かないけどこのデッキ、結局やっぱ因果切断がまあ辛いから因果切断を封じるためのカオスサンダーみたいな感じです、ね、さあエバリーまでいきますか。了解です。このギリほんと強いんだよな。これなんだろう、ブラマジか。さあ何が出てくる。さあ、エバリーか。なるほど、エバリー、もうエバリーもだからカオスサンターさえ出せれば止めれるから、結構強いんだけど、エネコン、結構強いな。エネコンはさすがに強い。一回除去踏んでいくか、一回バック踏みから入った方が良さそうだな。会合はね別にいつでも使えるんで、バック除去モンスター除去から入ってしまっていいんじゃないかなと思うんですが、はい。で土雲効果で、用途効果で、あやかし神特殊で、あやかし神の効果で、土球ね、はいはい、土球、なるほど、ジャイネコンで、じゃエレコンで、ありがとうございます。でですね、モンスター増やせるんで、でこれもう後回し召喚したろ、これエバリーとかいうモンスター後回し召喚したろ。で除外できないからもう戻ってこないから、エバリーとかこれエバリーとかね戻ってこないですよ。もうこれ一生かい、あいつ墓地いるんですよこれで。で介護効果強すぎ、このデッキ強すぎるだろ。でペッてやってペッてやってペッてやってペッてペッてやって、はいはい、いや強すぎるな、このデッキ。なんだこのデッキ、やっば、完全に知らない作ってるわ。対戦ありがとうございました。さあ相手方闇遊戯選手よろしくお願いします。ルール3倍、ちょっと弱いけどカオスハンターで頑張るか。オッケー、魔導陣ね、了解。魔導陣は了解。カオスハンターがいるんでね、一応ね除外できないんですよね。なんで陣の効果は一応止めれますね。ブラックマジシャンできちゃったらコズミックサイクルも強いしね。さあロット効果、さあ犯罪ムーブしていく。さあ陣ナビ揃うのか、陣ナビ揃うのか、いや陣ナビ揃ってそうだなこれ。陣ナビ揃ってそう、これ制限かかったとはいえ関係ねえからな、これロットの陣があった場合は。あぶれ強かった、ちょっと強かったが、だから会合発動して、でちょっと隕石とかもう一枚伏せられてたらもう本当にやばいけど、ちょそれはもうなんか割り切っていくしかない。でまやかし雪無数目を特殊召喚、さあ雪無数目を特殊召喚で雪無数目の効果を発動して、これでダッキーに落としていけばいいのか、ダッキーに落としてダッキーに落として妖刀を出して、はい、で陣打ってきたら、その陣打ってきたっていうか、ナビゲート打ってきたら陣の効果にチェーンしてコズミックを打ちましょうね。でこうしといて、で妖刀が墓地に送られていく。
さあ、妖刀ももちろんくれた。さあ、いいぞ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 。ねえ、ダッキーの効果。さあ、マトリョーシカ発動。マトリョーシカ。てか、ブラックマジシャン相手にコズ引いてんのめっちゃ嬉しいわ。ブラックマジシャン相手にコズ、まあ、1枚しか入ってないんですけど、今、このデッキ。まあ、ちょっと、ね、制限が辛いんでね。制限めっちゃ辛いんで、コズミックサイクル1枚しか入ってないんだけど、まあ、1枚でもやっぱり嬉しいね、コズミックサイクルは。2枚とか入れてもいいかもしんない、普通に。リミット3にかぶってる、カードが、今のところ多分大丈夫かな。だから、コズ3積みしようと思ったら、妖刀抜かないといけないからダメだけど、多分2枚だったらいけると思う。2枚までだったら多分入れられる、コズミックサイクルの枠があれば。まあ、カオスハンターの、枠はね、でもね、結局ね、強いと思うから、カオスハンターめっちゃ。だから、環境に刺さってるから。だから、結構、3枚積んでおきたいみたいなとかって、はい。で、ディスティニードローだから、ディスティニードローか。ワンドロー入れといて、で、これで、なんか引きたいなみたいなとこある。あー、強いね。打ってっか。打っといて、で、打っといて、打点下げとくべきかどうか。これ落としちゃってもいい気がするけどね、これ墓地に。会合でも、まあ一旦1枚だからな。一旦1枚でね、ちょっとそこは注意していきたいところで、バトルフェーズ。さあ、これでぶん殴っていく。さあ、ジン発動するか。さあ、しろ。なんだかんだ結構多分助けるトーンが落ちないのは若干ちょっと怖いけど、さあ、ナビゲート効果を使ってブラックマジシャンが特殊召喚を去っていく。さあ、ブラックマジシャン特殊召喚成功して、さあ何が出てくる。ブラックマジシャンが特殊召喚されていく。で、ジンの効果発動。ヨーコロット、はい、コズミックサイクロンでいいかな。コズミックサイクロンでいいか。コズミックでいいね。コズミックサイクロンでよくて、はい。さあ、どうする。イルジョン OK です。いいでしょう。これでほんとティマイオスとかされなければ多分大丈夫。ゴリハンムーブみたいなされなければ多分大丈夫。因果切断もマジでやめて。因果切断ケアするんだったら今カオスタート出せばいいんですけどね。一応多分さすがにそこまでガン決まってはないと思うんだけど、今のは別にカオスハンター出しに行ってもいいですね。一応そっちの方がもしかしたら良かったかもしれないな。どうなんだろう。まあ、カオスハンターをね、相手は処理しないといけないんで、そうなると。なんで今のところはカオスハンター出しに行くの方が強かった可能性もある。前残せるし、あと2500打点っていう。はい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 。今カオスハンターあったかもしれないな。まあ、いいや。どうぞ。さあ、いろいろ動きましたが、さあ、このモンスターを突破することはできるんでしょうか。さあ、カオスフォーム。さあ、マジシャン・オブ・カオスが出てくるか。これはやばいぞ。マジシャン・オブ・カオスはやばい。で、魔法カード使われるとなんか破壊されるんですよ。なんですけど、まやかしっていうのはですね、破壊されたらね、墓地からね、なんかね、いろいろ出てくるんですよね。全然だから問題ないです。はい、OK です。で、ドロー。顔半 OK。で、会合から使っていこうか。会合から使ってって、墓地の、もうダッキーじゃないんでダッキー除外して、で、墓地から、あやかし神の、あやかし神じゃねえや、天狗を特殊召喚していく。で、天狗特殊召喚成功時効果。相手の魔法トラップカードを1枚選んで破壊することができる。はい、最強。そして、墓地から、妖刀知らぬいの効果。はい、最強。知らぬい、最強。かっこ知らぬい要素 2%。さあ、終わりだ。リューマ、よろしくお願いします。デュアルスタンバイ。さあ、ノーユーデッキなんでしょうか。ハンドはなかなか強いです。さあ、ゴズッキー来た。ゴズッキー来た。試合、これちゃんと制限守ってるんだろうな、てめえ。制限守ってんだろうな、てめえ。異次元グラウンド？やっば、このカード。やっば、このカード。セットしかできん。やばい。マクロコスモスですね。簡単に言うと。マクロコスモス。簡単に言うとね。マクロコスモス。マクロコスモスはやばい、さすがに。一元グラウンド強すぎるだろ。まやかしぶっ刺さるんだが。
ひらめき語り、はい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 、ね、先に弱点を言っておくと、あれですね、ネクロバレーとかこういうなんか除外なんかもうなんか墓地送れないとかそういう系がちょっと辛いかな。まあ、ネクロバレーが一番分かりやすく辛いかな。多分コズミックサイクル、あ、これやばいか、死んだか、死んだか、4、2、6、あ、死んだくせ、やばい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 、あー異次元グラウンド強すぎー。